日進月歩、塩田正宏です。今日もすごい先生に来ていただきました。人トレといって人体トレーニングの先生なんですけども、いや、これがね、もう合気道とか他の武術にもかなり活かされることで、ぜひ皆さんにも紹介したいと思いまして、今日お呼びしました。加藤先生。はい。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お招きいただきます。もう何度かお会いしてるんですけども、いや、本当にすごくて、でも、話してみると、加藤先生の経歴がすごいんですよ。でね、話すとだいぶ長くなってしまうんですけども、もっと、日本代表のテコンドーのチャンピオン。はい。で、何回か優勝されて、そうですね、でも2冠って言って、競技と型の両方を優勝したのは、私だけですね。後にも先にも。どっちかなんで。で、その時、やっぱ、蹴りが、すごいということで、その有名な方々にも指導されていて、僕が聞いたところだと、前田明さんであったりとか、バン中村さんであったりとか。そうですね、6年指導します。6年あの方すごいしっかりと習われてるんですね。そうですね、もう、全日本選手権も出てます。コーチで行ってますから。だからブレイキングダウンにね、加藤先生が出たら、おお、昔のみたいな。そうですよ。バン中村久しぶりっつって。出てほしいですよね。そうです、一番因縁が実はあります。教え子っていうんですね。いやでも本当にすごくって、これをね、ぜひ皆さんにも紹介したいですし、ですね、今日は、その陣トレを、教えていただければと思います。よろしくお願いします。でね、もう一人ね、ぜひ陣トレを体験したいという方がいまして、アウン会のロバート先生にも来ていただいてます。よろしくお願いします。なんかレギュラーになってきてる。もうこれから準レギュラーとして。で、この前は、全く情報がない先生をね、連れてきていただいて、今回ね、陣トレの先生ですけども、何の情報がそう、逆パターンです。ないです。逆パターン。でも本当にやっぱね、こう受けた感じ、これはもう世に知らせるべきだと思って、今までわざと公開してなかったんですよね。そうですね。はい。どういったきっかけで？やっぱりテコンドーの協会のうやむやになります。はい。はい。あまり表に出ては、いろいろあります。で、自分自身の新たな修行段階として、競技格闘技から武道に。でも多くありません。いろんな極真空手とか K1 の人もある程度の年齢になった時にこれ限界を感じて、で武術の方に行かれてる先生とか選手の方たち多いと思うんですね。で、私は、50歳の時にそれを持って今数えの63歳なんですけど、10年以上ずっと回ってでずっとで2度3度出会ってるんで、こういうことになる。もう何度もお会いしてますから、いや、ありがたいです。その公開していただけるっていうのと、あと皆さんにも分かりやすく伝えていただけるので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。最初はどういった？そうですね。最初、もうその実技やっちゃいましょう。はい、お願いします。いいな。いや、受けたいですよ。受けたくてたまらないんですけど。ちなみに武術っていうと、大体合気道だと触れるところは接触が少しですね。ですけど、本来、それ以外の相撲とかレスリングありますね。で、このとてもいい技でも、ここから接触すると非常になんですよね。もう遠いんですね。つまり、赤ちゃんで言えば走るのが速くなるために、生まれたばかりの赤ちゃんをこのままやってて走りなさいって練習させても絶対無理ですね。ですから接触が少ないっていうのはそのままにしてもう情報量がないですね。せっかくいい技でもこれでっていうのは何十年もやられた先生方だから本来で言えばもう体のこのいい情報量があるでですね。でこれちょっとタイプもあるからいいですね。これもう実はロボットさん来てるんですね。でもさすがですね。これ今今ちょっと協力してくれてます。協力してくれてます。じゃあ僕がやりますから。そういいです。すごい。これでこれですね。これ。これ。
この状態分かりますか、もっと我慢して、これは技じゃないんですね。何がされてるんですか？一番思うのがさまざまな流派で生徒さんがこういうふうに書かれる、じゃああれは何だってそれで、見学の方とか体験の人がいてもならないじゃないかってことが起きますよね。であれって結局体の中が練れてきて、いかに私が言うところの人体がどれだけ練れてくるかでその動きができるんですよ。つまり筋収縮ってこういう動きですけども、人体って指沿ってパーンってやればこれ戻りますね。このスピードって誰しも持ってますね。ある程度の関節炎を患ってる人以外は大体これができる。ということは僕が投げるのではなくて、ロバートさんの体のこの中にある人体、これを発動させてるんです。つまりどうしようかな。でもう一回こうなってて、こうやられたらやられた感ありますよね。こうだけど僕がそういうのなんですよね。そうこれ。そうですこれ。なんでされないんですか？情報量がないからね、入ってくる、なんだろう。一番最初のこれでこうやるって脳に信号が入るんですよ。ってことは、先生が僕に何かをするってことは僕が反応するじゃないですか。でもう一つの方が先生がやってる、それが調整だったり何かやられてるんだけど、こっちの方が脳がもう反応できないんだよ。情報が入ってこない。そう脳が反応しないんだよ。これは武術の根幹だと思うんですよ。でどうですか、背中を動かしてみて、動き良くなってないですか？ローテーションのこのそう可動域がそういいね。そうなんで？可動域が上がる。じゃあ今硬いじゃないですか。そう痛いですか？ありがとうございます。わかります背中。わかります。あとでゆっくりやらせて。いいんですじゃあ後で見てもらえる。はい、よろしくお願いします。ちなみに今ちょっと振っていただいて。硬い。目いっぱい振ってもらえますか？目いっぱい。で顔も一緒に。顔も一緒に。はい。両方いきます。ちょっとこっちがいかないぐらいですね。大丈夫です。じゃあ組みますね。で、すごい僕行きますから。耐えていいんですよね。これ耐えれますね。だけどこれ。いいですよ。これ。いや。ちょっと待ってくださいよ。何これ。でも僕の力じゃないんですよ今ね。上がってきた鮭がこう持ったら熊の方とこうやられるみたいな。どうですか？そうか。こっち側行きます。すごっ。後ろまで行きます。本当だ。行ってますね、さっき。景色が違う。本当はこっちやりたかったんですよ。カメラ映る的にこっちやったんですけど。で、こっちが治ったというか。こっちも良くなりますけど。人体ですね。筋力とかさまざまなことやりますけど、人体はないことにされてありますね。整形外科でどこか捻挫したとかで病院行ってでレントゲン取ってくださいって言われる。いやそこまではないな、骨折はないなって言って終わりですよね。先生のとこ行って骨折しませんね、よかったとか、でそれもないからって、でそう言われると先生方は筋でも痛めたんでしょう、湿布貼っときますね、湿布ね出しときましょうっていうぐらいなんですよ。で人体ってないことなんですよ。人体は十字靭帯ってやったりとかアキレス腱とか切れちゃってる悪いものになっちゃってる。でも本来ここ、日本人が江戸時代まで食料が栄養状態が大変なのにものすごいパワーがあった。なぜ？それは筋力じゃなくてこういう人体だったはずなんです。で武術はそれをやってきたんですね。
食料もない状態で、だからその人体を発動させる、人体を発動させるには唯一不安定、よく不安定っていうことね、山本先生も言いますけど、不安定なんて何がいいかっていうと、不安定になる瞬間に人体が発動するんですね。これと同じですね。あれ人体がこう起こしてるんですか？起こしてる。人体が発動する。手を一緒に組んでください。はいもうちょっと、深く。はい下の方で組み合わせ。はいちょっとこれ来てくださいね。はいで正面よりも左見てもらえますか？左をはい全体。あこうはいはい、ちょっと閉じてください。はいそう、これ。来てる感じありませんか？はどうぞ。あこれはあ背中が伸びるでしょ。そうですね。ちょっと耐えましょうか。はいこれ、あで僕これ力でやってないんですね。でもかなりの力だと思うんです。はいはい無理な感じです。ここからで僕はかなりの力で、はいこう引っ張り上げてる感じに感じるんです。感じます。でもこれはさっきの上がってきた鮭みたいなもんで、こ本人の力。僕がそう、その本人の力なんですよ。本人の力。今背中バキバキ言いましたね。言いました。なんかわかります？立ってみてください。これしといてこれ本当にやらせじゃなくて、ゴミなくなったみたいな感覚めちゃくちゃあるんですね。スカッとしてると。姿勢が良くなっはあ。これも人体ですか？人体です。すごっ。そう大体皆さん、そうスポーツ選手も怪我するとリハビリで筋肉に行っちゃうんですね。人体をほっといてちゃって。人体をどうしていただいたんですか？普通なんですよ、木があってでハンモックがありますね。でハンモックを緩めるって言って一般の人たちはハンモックのこの乗るところを一生懸命揺すったり湿布貼ったり薬貼るんですけど、ハンモックを緩めるんだったらこの縛ってある木の部分のこのロープを緩めたら緩みますよね。はい。それをしたんです。それを外部からやられると人間って絶対にどんなに安心してても絶対嫌がるんです。拒否するんです。はそれをご本人の落下、重力の落下でやる分にはこれは拒否できないんです。受け入れるしかないんです。つまり僕がいて2人がいると、僕の方に実は寄ってきただけで実は寄ってきてくれてるんです。ああ、なるほで難しいことはあまり言いたくないんですど。けど、はこれが寄った時に、はい寄った時にもうこの時にい。はい。わわかりますね。そうっすね。なるほどな。これなんだろうな。こはい。うわかりますか？何かこう来てる。そうっすね。だから今のどんな感じなんですか？今のも全く抵抗しようという気すら起きないっていうけど、何かしら作用はされてるんで僕が動いてしまっているみたいな、なんか脳みそがなんか変な感覚になりますね。人間ってすごくて先ほど言った空間って言って難しくなく空間を取ってますね。なぜかというと尻相撲をやるときにこんななるわけですね。やりたいけど自分を立て直したいっていうこの連続ですよね。でそれをやってるのを僕がずっとこうですよって言ってそれに付き合ってくれてたんです。それをこうちょ僕動いが書いてで僕がこう崩れていっていると。そうなんですよ。これも人体を伸ばしていただいて誘発して僕じゃなくてご自身僕がやっていただ落下することによってモモンガがパッと広がるみたいな。で広がるのにその肋骨とかこういうのが広がってくれるのに表面の筋肉でそれを鎧になって広がりさせてないんですね。だからなぜ武道は筋トレじゃなく、いわゆる基本稽古をやって、僕は一個ずつのこのパーツを広げたり縮めたりすることだと思うんですよ。
それを学んでいるというか身につけようとしているっていうのが武道だと。そうそうそう。あ本当はそこなんだと思うんです。あ、松田先生、今まとめないと最後ちょっと待ってそこで一旦そう、は武道ってなんかいろいろなね道がありますけども結局は今加藤先生が最後におっしゃられたことだと思うんですよね、はい、なのでそうですね。で僕もねこう受けてみてすごいやっぱ驚いたのはこっちが力を入れれば入れるほどかかっちゃうんですよ。こっちが動くってことですよね。そう、はい、だから今されてた岩本さんが、はなんか力を入れれば入れ抵抗すればするほど、は自分が動いちゃうんですよ、はだからそれって武道と一緒っていうか、合気道もそうじゃなきゃいけないじゃないですか、だから僕も今日はこれを知りたくて、先生をお呼びしたという感じなので先生また次回の動画でもちょっと詳しく説明していただきたいと思います、ありがとうございました。ありがとうございました。